霧の日には山頂への道が開く。あの人を見つけなきゃ。そうすれば道に迷わない。恭喜新千寻展首限，新千寻线即日通车。新年開學局守護你か。またいつか電車に乗れるかな。班車，毋知影倒位來乘車，就佇千尋站邊啊。當年遷村了後，我回到新的住樂，落車時嘛有一個餐車，因為甲厝內冤家無好轉去厝，我會甲風兄是啥，又佇遐抬槓，了後就坐車轉去。調查毋是，既然千尋站開站第20個秋天特典，地方再做區域創新，歡迎參與鐵道藝術講座、鐵道旅行以及鐵道音樂市集等活動。伊也無，好了。有這位置無好，無。寝すぎだよ。遅かったな。あそこだ。あの山を見ろ。その麓が名もなき町。王はあそこに住んでいる。無名山という場所だ。頂上の忘れらの峰は霧に覆われてるらしい。その先に金色の雲海があって神の火鉢を作ったノッサがいる。王となる神霊だけが山頂の神に会えるらしい。言い伝えでは神に会えば全ての願いが叶うとか。焦るな。もちろん進む方法はある。廃線となった鉄道、人がいなくなった村、賑やかだったんだけどな。この鉄道に坊はいない。もう坊に壊されてるからな。ここを進めば襲われないで済む。新千尋村第2批，建造伫蒙，建造伫紅蒙退去後第10個秋天，金石火開滿之時，經紀念蒙圖消逝之時令，願蒙圖從容，無有悲傷，新年開學叫紀念敬日。千尋村火會，新年開學局達成土地開發協商局共識，建造共同建立新的家園。雙方同意4點共識，雙方同意以土地一坪金換一坪金，換地位置以整體規劃調整，無以拆遷重建作為補償，在期限內。地主會通選擇以補償金方式領取補償，強迫法定遷徙地計劃透明決策，希望千尋村燈火常在，新年開發局陽光永在，伊也無。新しい住まいがみんなを本当に幸せにしてくれるといいね。えな、
伊无甲迄个无共呢？你继续看袂出来？无名村甲新前新村。天港个是由于梦的影响扩大，士林卡拉桥派遣特别灾害风地队未果，为避免进一步森林伤亡，自即个起停止前新村兴建工程，士林卡拉桥守护你的家园，伊也无已经废弃。对，这样有影。无？爱无物件。テーブルや椅子がたくさんあるけど。这应该有啦。我顶多无想要迄只呢，因为我知影这啥。无物件，我真袂。天星牌专业型卡拉 OK 点歌机，适合家庭以及商业使用。内建大容量硬碟，采用刷胶器哦，影响处理晶片，伊也无。この機械、歌うためのやつ？舞台陪伴，其他的陪伴感觉心灵伫遮庆祝过啥物活动，我想起以前庄内婚丧或者宗教活动，拢会用这办各种活动。罗摩日记，罗摩风格伫少年时最受欢迎，主要嘛是因为伊的饱含色彩、暗角，表现了某种生活的方式。了，无新的条件。我想念的迄个老朋友，因兜嘛有一个火炉。也着酒杯，朋友陪我啉的款。朋友放起来进前，咱伫遐耍的相信。啊？放起来进前，咱伫遐耍的相信。你也毋知，我袂记。ボロボロの廃墟だけど、昔はどんな場所だったんだろう。おじ最水的改装摩托车，毋知啥。伊刚刚讲话拢了。想到我迄老朋友，当初是甲我讲。等到抗争结束了后，希望买一台好的摩托车，带着介意的人四处旅行。只是后来，伊厝内人伊厝内人破病，伊就无搁提过买车的代志。会记我啥人意思啥？我大概容易查到啦，对。刚我声变成啥就奇怪。要气死掉！ああ、この車かっこいい。一度乗ってみたい。你呢？哦，本気はチンチンなそう。何か催し物をやる場所かな。これ違う。哦。所以，那是这个啊。有。平港个时，看起来这附近拢停止了开发，毋知发生啥物代志。想到老家迁徙了后，新的旧乐无
无像遐舒适，有人嫌水泥棒无够通风，嘛有人感觉新的工课食袂消，但搁较济是甲地卖互建商重新规划，甲厝内人搬到遥远的所在。而新的旧楼嘛，伫某一天停止了开发，起到一半的厝空伫遐，只楼下村长，村长，有时会来找村的人唱歌，那迄村，迄就是村啊。あの下にいるのもう啥叫？啊？哦，已经做过啊，安尼就无法度啊。啊？啊？灰了。我，来，这个就困难了，就要错过。老酒杯，这个无安尼，我，卖，有个酒杯，我问一下，无一定，应该无一定要去上这个咱贵入去，就真得機对。械の目を使えるんだな。王みたいだ。王がその子を救えなかったら山の頂上でノッサに頼んでみたらどうだ。すまないがレンには時間がないんだ。話くらい聞けよ。そういえば俺の背中に乗ってるがビジネスクラスに乗っているようなもんだよな。お礼があってもいいんじゃないか。冗談だよ、そんなこと気にしないさ。だがユージ、機械の目を持ってるだろ。だからよく俺を見てくれ。俺は王に会ったことはないんだ。他の心霊と違ってな。多分ずっと運転してたからだ。啊，写真が全然ないんだよ。撮ってくれると言っていた親友からも連絡がなくなったし。もっといい写真を撮れ。俺のベストな表情はな。構え方もなかなか様になっているじゃないか。来过过。爱武缘道的技师啊，笑起来足差的，但我无介意的，希望有一天伊甲伊的朋友和好。啊，奇怪，那讲起来就无共。そう、それだ。俺の名前だ。かっこいいだろう。もっと写真を撮れば本当に王になれるかもな。少なくともあいつよりはまあいいか。王は人間なのか。知りたいか。見つけるためには見た目ぐらい知らないと。会ったことがないし、会ったとしても覚えてないさ。ここにいたら全てを少しずつ忘れちまう。よし、そろそろ名もなき町に行こう。あの後ろにある舞台を見てみろ。神の火鉢がある。いい写真を撮ってくれたからな。神の炎が喜ぶような気がするんだ。俺からの祝福だよ。哦。哦。ニッサはずっとトングを見てたね。お似合いかも。寝すぎだよ。これはなんだ。こんな祝福は知らない。啊？什么意思啊？おじさんの撮った写真あったかくて好き。我嘛是要甲伊祝福。这我袂晓念呢。哎呀，讲原本就是要请伊朋友的去考烧迄一天，对方无能到着。OK。
車掌さんはおじさんのことお気に入りだね。そうだ、飲む前に聞きたいことがある。俺は実はここに住んでいるんだが、前はそうじゃなくて千上村の近くにいた。友達としてどっちに住んでいたら嬉しい？ちゃんと答えてくれよ。とにかくその子のために早く行け。準備はいいか？あ名もなき町では自分を忘れやすくなる。だから心霊が覚えておかないと。これを飲んだら友達だ。しっかり覚えておこう。自分なんか俺とニッサーのテーブルをレールの前に置く。これは友情が電車より大切って意味だ。そこには親友のための席があるんだ。そこに行って空でも山でも好きな場所をつまみに飲め。俺とそこに行って空でも山でも好きな場所をつまみに飲め。綺麗。来来，我请你听。所以，衣柜尽头的大岛，这敢若是喜酒用的岛啊！突然想到，足久以前两个，自细汉，甲我做伙大汉的好朋友结婚，但我无能去因的婚礼。本気か？さあ飲め。友情が永遠に続くよう神々の祝福を。哦，你嘛收紧啊！等下啦，你去啥？頭が何を飲んだんだ？嗯？この部屋嘘だろ？夢だよな？手话笔记图案是少下话有一寡意。潦草的研究笔记专业，而且足乱的，但我只感觉足熟悉。好啊。我靠！有人讲我教室内底有人讲我靠腰啦，真恐怖。安尼，哎呦啊！为山内壁画古老歌谱中，我找出了诺莎信用的脉络。古老信用认为，宇宙创新时只有一片孤单虚空，互成为银河海，伊灵魂伫遐漂浮，记伫无息退休第7档。我将仰望的是，我将仰望迄粒星，名为名为眼哦，啥物字眼？哪啥字眼哦？伊敢若是一个问，种星座、种星座为了伊显等，当我临时去测发出的火时，我有种感觉，我敢若透过伊开启了世界的奥秘，记伫影。自我发现这车枪后是第7个年头，我决定用 NASA 作为起源哦，是安尼 ？NASA 的第7年。霧が深くて見えない。啊？等一下。哇，这是不是有影响叫？应该无吧？所以，
本人自助会を手伝っていていいのか？お前を助けたいだけだ。親父は村長選挙しか見てない。殴られるぞ。うるせえ。そういえば記事は？持ってきたわ。これよ、お二人さん。おお、乗ってるぞ。おい、俺こんなでけえ顔に映ってたなんて悲しいぜ。友人撮影神山峡にて、ここには風も水も土もあり、神の炎がある。それが見えないのか。どういう意味だ？ここは美しい場所だから開発をやめろって意味だよ。じいちゃんが言ってたんだ。理解してもらえればいいけどな。でもこの写真がなかったらメディアも自助会に見向きもしなかったな。本棚にこの五山雑誌社の名刺があったんだ。乗るとは思わなかった。それに原稿料も出るんだ。何？写真で稼げるのか？なあ、じいちゃんと同じカメラマンになりたいんだ。卒業したら町で勉強する。町って？シェリー、君もよければ一緒に。もちろん你行く。講謝你呢？本人はやめとけよ。自助会を抜けたなら明日にも合意するかも。親父を止めてみせるさ。俺はじいちゃんに言われた通りカメラでしっかり見るんだ。なかったことにさせない。抵抗するぞ。そうだな。俺たちはずっと一緒だ。な、戦おう。写真はかっこよく撮ってくれよ。もちろん。迄是咱伊伊有恁17岁，迄是咱，我以为只要有咱，就恁对抗规个世界。我靠呗，会企啊！你咪我嘈。おお、いや。名もなき町では自分の名前すら忘れる。でも友達がいる。お前が覚えてれば向こうも忘れねえ。ここは奈落に近すぎる。行くわよ。なんでだ？友達が呼んでいるからな。あんたはどうでもいい。你過程當もう中うちの私は攞嚟我迄個あんたを助けたいみたいね。到底做ついてこい友よ。迷わせはしねえ。我真甲囥傷濟，毋知為蝦米，到底是有蝦米要安尼啊？頭がさっきのはお来て、町へ行くのよ。白馬灰馬，我有白講。第二張第二張算長嘅咧。王はどこなんだろう。又是迄部啦。為什麼？喂！什麼？講迄部啊？迄個啦啊！我知。
快嘛快嘛！おじさん本当に一生懸命僕を取ろうとしてくれてるんだ。讲奇怪，啥物？等，哇！红龙，我伫城内大个街道，嘛有足侪类似风景铁糖啊！伊只有病。盆栽、红色奇马、路边的汽车、新人的生活嘛如此相似，干日嘛如此相似。路桥上的无名招牌，招牌的名伊互抹去，成了无名之城。受到当年上是上城后哦，毋管。入城几摆，我拢无自在，无想到遮嘛共款。看板に名前がない。僕と同じだね。这里啦。那回。无名城相款声名果，感谢大家长久以来喜爱甲支持。本相款遭受网多次攻击，难以为继，即日起停止营业。若需服务请联络，伊也无。遐孙消息新人，一整乌心无皮，白色花纹。较保有牌成年记得你啊！若无伫社内，你迟早会袂记你，忘了家己是啥。蒙刷12色，是啊，12色啊，蒙头唯的眼睛。只要成为无名者，蒙便无有对象啊？啥物意思？蒙便无有对象？啥物意思？互咱一同打造一个无名空间啊！无名者，蒙头联合以王共长存，只要为王就好日子。名もなきものって何？名もなく。来る思ったより賑わってないね。匂い王はどこに？馬も消えてしまったし。为虾米要伫遮做两个人讲话？我无听到伊讲话靠呀。哈？收工吗？是啊。但是还是无啊，靠呀。他讲啥我唔知。王はどこなんだろう。然后过来这边。王はどこなんだろう。哇，我唔知伊讲啥。話しかけないで棒に聞かれる。对，超安静。俺たちは会ったことのない心霊とは話さない。天桥老福店哦，老福店，帮你帮你旧衣变新衣，旧衫变新衫，修改衫，换蜡嘞，大理哦，我有机会讲过，感觉是遮以前的店家哦。建造伫甲你初摆见面后的第9个秋天，迄时天桥的风无过往传来的歌声，你犹原理想，而我无想到你带走了伊，会戒毒的药，严重的无。今仔刀片明仔载将无，
阮对无名是蒙对应三期建设时间。对，无啊。后天桥左蒙河，拒绝成为无名者，为王无好日子。反对第三期蒙对应无名空间时间。有咩这个记啊？还有一个人，来。哦，所以天桥桥面小广告看板，描述了蒙对应三期时间的广告，敢若要拆除这天桥，连带的周遭的建筑嘛会拆除，多面的森林敢若咧抗争，城内角落敢若永远免不了这个代志。我受到有一位学长，伊不间断的阻挡某一个建案10来年，甚至因此导入了传媒产业。おじさんの写真どれも物語がたくさん詰まっておい、いてすごい。つ棒が出るかわからないぞ。この町は変わってしまった。何をしに来た？なぜか王と聞くとイライラするな。組合は立て直せばいいと思ってた。その結果、ここは棒に飲まれちまった。心霊はあいつのようになっちまうんだ。よそもんか？ここのやつは名前なんて覚えてない。誰だ？なぜ王の機械の目を？まあ、おじさん、イタチさんは機嫌が悪いみたい。今日刀片明天将我，反对无名城蒙对应三期建设时间。第三期蒙对应无名空间时间中，本天桥将日本抽脂拆除，并伫完工后除名。蒙土联行以蒙共存，只要为王就有好日子。哈？落書きから怒りが伝わってくるね。王は巫女に導かれて山に登れると思っていたけど、姿を消し哈，你问清楚，敢是都担心梦的原因？敢是担心梦？王はどこなんだろう。来ないでくれ。小小。見ない顔だな。お前は巫女に擬態してる。是国王带来了梦，是国王不愿无被碰了梦，只要为梦就有好日子。哈？啥意思？搞袂？こっちを見ないで棒が見えないようにしないと。王はどこなんだろう。喂，这赶快，那个来了这个，万望无所不在，离心灵有志同在，只要为王就有好日子。建造伫在航龙甲你相对的头一天，迄时世界犹原无光，而你在我身边，粪扫桶内的摄影师眼中的我，只要肯活药啊，就捡得出生理的道理啊！
君はえかわいいどうやってここを見つけた？某の擬態じゃないよな。王か、知ってる気もするけど思い出せないよ。ボスがいればわかるかもしれないけど、ボスも消えちゃったんだ。みんな某に食われたよ。どうしてだかこの町に建物が増えるほど某が出やすくなるみたいなんだ。心霊も減って名前がわからない人がさまよってる。ボスは僕たちを率いて戦ったけど、ある日いなくなってしまった。雑誌社まで消えてしまったんだ。それは思い出せない。この標語、无真正的笨蛇酒，看唔到的分類啊？棒って一体何なの？みんながこんなに怖がってる。所以無好搞呀。建立雕像伫啥物仪式会时阵？哪啥？毋是，毋是哪啥？哪啥？わかった。この像は誰かをおぶってる。你的我的伊的，不如街頭吸本色。この落書き、何を伝えようとし。叫做生活就是一个屎，迄本色嘛比迄我好。うわ、すごくネガティブ。無物件，看下这个。どうだ、歩けるか？おかげで休めたから、前よりも体が楽になったよ。平気。啥物的照相馆已停止营业。哪去？搞下了。招牌有着相机的标志，这是当三张老馆的照相馆，互我想起当年我伫英明老师遐做学徒的时，嘛是住伫类似的环境。某は心霊の姿に化けて友達になった後、相手を食べると聞いたわ。摆伫特殊的花篮，应该是为了啥物事？搞了啊？哪安尼？啊？伫外面都无啥差。互威王的花篮，想到当年参加丧礼是嘛是类似的场，我因为失去了会当回去的所在，一人失魂落魄坐伫遐。迄是车啊？啥？某？迄是我也毋捌有捌伊主动来甲我搭话，伊讲伊来自某山杂志社，受丧礼的主人托付。要来特别照顾我，那有时阵我讲看袂起啥，搞呀，搞嘛好的，无一个中间这个，对，哦，迄个。再来。按照了我吧，毋是这个哦，那个。毋是啊，
什么？啊，是 Z 甲白。等下啦，等下。行。这里。OK 是这里。这里啊。顶头会较无共。倒一个字。莫想遐济，迄无法度过就无法度过。王はどこなんだろう。你看下个加因的，神经较短，但是去顶头啊，顶头无咯，对，反正就顶头。感谢你一直对啥李家某的厚爱、厚爱，因做有着梦的攻击，咱伫本秋天停止找服务，再次感谢你的支持甲理解。那舞舞拢足恐怖游戏的，感觉足古老表的。名もなき町にこんな壁画があるなんてすごく変。OK。おじさん。这是啥物？壁画中感觉心灵互分身了无共的作品，这个作画拢无文字，我决定续写伊的故事，甲无共共处的时间内，不同势力为恐怖，又不同立场，然伊为个共同点是对梦的恐惧。此时的梦图为梦所包围，梦山上大雾四种弥漫，灯火暗淡。青河海紧记杳渺残烛，伊迄位互大家期待的梦始终不在，还伊伫意外的秋天。動物たちみんな山の方を見てる。明清红图画12社，星级所向，唯有真相出版社12社译文，伊也无学。拯救这种小心心理。你无啦，我无装。建造离你甲伊分开，只能埋头苦干的秋天，迄时雨声稀碎。就我总是落雨，容易烦恼的乌色无配，感动的梦，这个是一个人。建立雕像第31位。おじさんって何をとっても。啥物绿色日，这个伫国王历史后第一个秋天，哎呀，那玩意。哦，靠就差你这边觉得，看他们。
蒙刷日记拢蒙刷12社第11手纪念刊，专访蒙刷12社编辑群。怒りがひどいね。我亲爱的你，拍摄伫过往的秋天，上大的办公桌啊，拢是啥物样的新闻咧办公咧？変な感じ。红蒙特刊追访千新新路标计划的真相。千新村开会新年康乐局地方青年伫结交中的无力千新村专访特辑。我的不老导师，拍摄伫过往的秋天。この写真の厝拍摄伫过往的秋天。家はどこにあるんだろう。看起来互变过的鬼仔，依然有谅解的分者，敢是蒙做神。私は誰だ？何も思い出せない。吼、熊的相片，图中的乌熊穿着学士的衫，边仔有铁位山油，生到有一仔像是啥物，我袂记啊。看起来是教授甲学生的合照，合相。感觉乌熊一定足尊敬这位老师，也伊是影响伊职业的关键人物嘛，无一定。私は誰だ？何も思い出せない。三張。对不对？靠呀！好，这个各种不同的报章杂志的记载，战斗基地也无编排完成。わあ、何でそんな。おじさん、さっき変な影が見えたような気がする。啊，所以我要等有这个。わあ。おじさん、さっき変な影が見えたような気がする。我按这就转了干嘛好呢？哦，这毋是哦，刚才报道感觉是甲蒙有关的报道节度，报纸喙青一地啊。当年伫做工课的时阵，主管总是会提醒我，这项是只有报道的义务，有时嘛有无报道的义务，但逐摆上无是这规矩的人是伊，却毋是我。全部細かく切られてる。对嘛？我12刚才心灵感觉做伙就为快，应该是一个快乐的公司。当年有名先生、有名老师，我即摆讲先生啊，有名老师退任走了后，是一间12社的主管帮了我。迄公司甲相片中的人人数差不多，是伊互我搁振作起来，有淡薄仔想伊。とても静かだね。人から忘れ去られ。有3張呢。私は誰だ？何も思い出せない。也是
对啊，对啦。哇，安尼三张，即张相片，互我想到迄位就照顾我的主管，伊到顶是看到足侪家庭照。少年时的伊埋首工课，佮风流成性。最后两任太太拢离婚，连囡仔拢无啥互伊看，总是看我莫甲伊共款。クマさんすごく寂しそうな顔。哇！相片内向抱着一个囡仔，我又是伊的囡仔，会伫凌乱的办公桌一角，会伫凌乱办公桌的一角特别放这张相片，代表伊对伊，代表囡仔对伊一定最重要的。我想到伊嘛是安尼，虽然工课繁忙，但总是疗愈的囡仔。空気の中埃だらけ。私は誰だ？何も思い出せない。おじさん、さっき変な影が見えたような気がする。有啊。哇！所以，伊的眼神理想且一足，微暗间经历无数风霜，但不知为何却互我足烦恼的。因为安尼的人伫现实中足歹好好生活。棒がここを通ったのか。出会ってしまったらいずれ忘れ去られる。ラサか。懐かしい名前だね。ラサか。君の機械の目で撮ったのか。王じゃないなら君は新たな王かい？彼はもういないのか。この小さな子は棒の匂いがする。君、なぜ私だけを取ってその子を取らない？取れないんだ。一緒に旅をしてるのに見えないのか？王がどこにいるか知らない。王を見つければ解決するか。怖がらなくていい。君たちは助けてくれた。王がいるかどうか探してあげよう。ついてきてくれ。おそらく彼はあそこにいるはずだ。私が教えてやったベストスポットだからな。ベストスポットここなんだが、棒に飲み込まれて廃墟になってしまったようだな。いやもう咖啡館。おじさんが助けたから彼も助けてくれるよね。七根仪哦，目睭愈来愈无好的时阵，定定爱我帮忙七根，我翕相时，有时会受起遐个时光。奇案镜头，因为其
夸张的透视感，我定用来模仿群众的视觉进行摄影。虽然构图相对困难，但因创造心理奇景的效果。哇哦，这有三只。哦，确定我无翕相诶，最神奇。报纸顶。哇，这样有事就麻烦了。手机啊，帮助我购这个了。穿山甲拍摄个。金色的花，毋是真正过迄个。啊？这边就算技术了。哦，咱三张嘛。好好生活嘛，互你了解我的生活。电影杂志《崩山新上六》第5期地下室的理想，由生活环境中组成的杂志，触感敢若随时拢会喙利哦。只怀念埋头苦干的哥哥，埋头苦干的哥哥。你相比顶在杂志上，好空间会看啊？只要有人读过杂志，就袂互遗忘。啊？哦，想我显现的黑白相片，毋知是啥会拍摄的，感觉是种遥远的代志。所以这比较跟标定甲报纸。有你报纸跟社会，应该拢无伫遮。社会这角度，我先等你啊。体がどんどん透明になっていく。我刚才都撑过来靠呀。おじさん、哎呦，ラサが何か言いたそうだよ。我要是回来，你王はここにいたはずだ。ここは彼の店だったのだろう。でも今はこの通りさ。亡くなってしまった。こんなに棒に食われるなんて。王は頑張りすぎるたちだった。こんな状況なら自分も大変だったろうに。頑張りすぎるなと言うべきだったかな。努力は生活の一部じゃない。それを分かってくれたらよかったんだが。そうだ、名前がないのは不便だろう。私が名前をつけようか。この子はレンだ。そうか、名前があってレンっていうのか。では君は？俺は友人。友人か。聞き慣れない名前だね。友人、レン。すまない、力になれず。だがここには王の友人がいる。彼らなら何か知っているかも。あの二人に会えば、名前が思い出せない。一人は全身を殻に包まれたやつで、もう一人は目つきの鋭い心霊だよ。あの二人はいつも王と一緒にいたんだ。君が酒を飲もうと言えば来るはずだ。私と同じようにいろいろ忘れていたら助けてやれ。私を助けられたんだ。きっと彼らも助けられる。
あの二人、一人はもう一人、あの二人、私と私を助けられたんだ。きっと彼らも助けられる。ラサの言ってた2人、さっラき見かけたかな。建造伫中风下下挽着空骨的第真两个秋天哦。你是你我心无抵赖，就我总是伫遮啉酒，总是足在意你的吊甲力。眼中的我啊，无啊，伊米敢是我是看无啊，靠呀！伊米家己。37回之前，遐作品017，我介意的遐个小角落，遐只我毋知。看会出遐只对于遐无人在意的角落有着特别的情感。老婆的碰意看起来有淡薄熟悉，金牛来了，外口生礼拜，所以。碰意边仔的金牛兰，这四界拢是金牛兰，敢是因为第四拢偏悬，阿拍曾经提讲过，金牛兰因为酷视生命的眼睛，过往互认为是种生花，伊的花粉甲花瓣，其实有感通天地的效果。碰咖啡店碰伊我当初开咖啡店的时阵，为了找一组碰伊想了足久，最后是学长甲因兜的碰伊直接搬来，我讲歹势，伊却讲趁着，安尼我看着碰伊是着一直想起，伊甲我斗相共。遐个作品028熟悉的风景，林老的天桥，无想过迄条路曾经嘛是遐热闹。林老哪会敢毋对？无，啥物拢无啊？那可能我見えないけどきっとうまく撮れ。无我毋想翕你啦，你讲。我毋想翕伊呢，你后壁来。迄个作品控三控上好的朋友，迄个这样。哦，碰见非常温柔的相片，迄个是应该看了就是感激。书名是啥物？我敢有看过，这名我敢有看过。灰暗的声音，像，这种料啊。啊，这张哦，小黄齿龙到底是啥？新枪两样笔记知影？黄齿龙，感觉是新枪关切的笔记，伊啊密麻麻，毋知啥啥。天顶石狮，仰角55至73度，主星枪暗闪耀，车体高处如闪电，总是伫夜上寝时做。那个就是种病。本青年甲朋友聊天谈论是非时，久已行动，终止不幸殴打对方，并以电报道歉，希望宽谅，保证绝不再犯。看起来道歉启事，看起来亲像是特别颠簸的道歉启事，互我想到一位性格拐弯抹角的朋友。好。
迄个作品099无想逃走，无了个这毋知影啥叫。无想结束，迄个作品075，迄个作品053未结束，未结束。你靠不要出，恁做物件莫做安尼好无？就算毋是三个大作，这基本会晓写会晓啊，对啊，恁遮会真正是无？要是我已经死啊，如果是安尼，这合理好无？我后袂啦。哎，安尼你捌我意思吧？来了，迄个酒的我可以吃，还有球呢，还有球，还没球。哎，无呢，毋是，这，哎，毋是。哦，四个村的哦，有，种啥啦？卡达车，无，所以。搞靠，这个可能丢。你看作品010，千花村花卉初见国王，年代感觉有淡薄久远，这样是敢是国王，感觉也足清晰的。你看作品005，我徛着好山，应该这，这个叫啊。这个啦，这个我讲是过。哈哈，你问我甲伊做过上趣味的案，迄当然是关于灵山的。我甲伊做伙追了足侪年，无受济线索，颠倒是过往的历史涌出了袂少。灵山一大的著名分身山内的、平地的、移民的，甲上古老山内的，彼此间共有各自的信仰。伊拢上特殊的是，因为伫历史中古老山内的原始信仰，哪啥比啥拢早。但却敢若互所有人为用共款，生意历史多留歌谣。我这应该袂当离开哦。去花的代志，其实我记哩袂少，穿山甲。嘿嘿，上介意生活演技的倒一个部分，我想看卖哦，是花吧？伊讲经由来互因祖先拿来摕来通灵，因为迄是神明攞啥遗灰落去土壤，种出的神花比所有生命较早，马上接近灵魂的原初样貌。嘿嘿，我上介意这个浪漫的故事。啊？ラサの言ってた2人、
さっき見かけたかな。あの二人、一人はもう一人、あの二人、私を助けられたんだ。我问题是我没让离开啊。王の友達って誰なんだろ啊，让离開う。さっき見たかな。叫别。啊，村迄个啥物桥顶的風景嘛。世話焼きおじさんだね。からかうな。霧だらけの街だね。全部が霧の中だよ。顶的。我看看。哦，城市用俯瞰風景，無啥寫的風景，互家己感覺渺小。埋沒佇風景之中，毋知為何想到車，離婚了後車，為啥哦某啦某，但是我即馬因為我甲伊離婚啊，甲叫伊車，啊車是啊，那種某，真車真車，離婚了後我連伊城的倒位攏找無。すごく大きい町。どれくらいの心霊が住んでるんだろう。何酒だ。どうしてあんたと。あんたと話す日。何酒だ。どうしてあんたと。あんた。何酒だ。どうしてあんたと。あんたと話す暇はない。忙しいんだよ。我这家就没啊，总统。刚被邻居お店はほとんど閉まってる。変なの。几家关门，ああ、細い路地だね。那几家就得了呢，我刚刚。話すのは苦手でなんだい。坊が人のふりか。そんなもの持ってこないでくれ。你才没有一张。但是我先改两个。这两家丢了，但问题是在冲啥？哎，啊，唔知啊。哦，这是有你的啊，这个。我等是一个好事，但我无应该。行为显现的黑白相片，在相拍摄的，刚开始就有我的代志。就这样。但是。啥意思？有啊呢，为什么？互亡破咖啡店废墟，互亡破坏的咖啡店，感觉一切拢发生得足突然。想起我已经倒掉的咖啡厅，当时地主出来爱甲地收倒转去，费出了足严苛的营业条件，无几个月就挡袂落去啊。この角にはいろんな物語がありそう。
两家呢？现在想无，莫啊，赶快。手机啊，袂当，更较认真一个。叫海风景应该是爱伫叫。綺麗な景色。窓の明かりがお星様みたい。这。何酒だ。どうしてあんたと。なんだね。あんたと話す暇はな。何酒だ。どうしてあんたと。为啥是伊啊？何酒だ。どうしてあんたと。あんたと話す暇はない。忙しいんだよ。所以唔講啦，戲都無效去看。提示嘅部分。なんだか寂しいね。哦，提示。壁にたくさん落書きがある。ああ、練習だね。話すのは苦手でなんだい。棒が人のふりか。そんなもの持ってこないでくれ。話すのは苦手でなんだい。棒が人のふりか。そんなもの持ってこないでくれ。這就上麻煩嘅所在，我唔知要摕啥物落。而且呢隻妹妹嘛無去啊。我記有一題嘛是啥呢？啊，迄個啦，迄哦哇，迄中文我都袂記啊呢。地啊地，主角叫地迄個，D 主角叫 D 啊，真靠背。後邊個會卡，而且要感謝會車落啊。你是條後裔。綺麗な写真。撮った人の気持ちがこもってるね。一人もう一人、あの二人はいつも私を助けられたんだ。きっと彼らも助けられる。
当然你别送啊，拜。如果无名的物件，应该袂当开。桥顶看到啥？所以硬要去到迄个所在，在倒位？啊！现在报告了。那就有一个物件要翕了。心霊の生活も僕たちと似てるね。咱需要你的感，甲做伙行动改变生活。蒙山12社蒙头位的感情。広告がボロボロ。所以天桥桥面大广告看板，看起来是宣传12社的宣传广告，顶头是一只熊甲黄齿龙，标榜着你会使看清真相宣传理念。以前我嘛有一群安尼的朋友，伊足侪是厌恶团委业的老规矩，才下定决心走到非营利的独立12社，报道遐无好讲的代志。帰ったら何酒だ？どうしてあんたと？あんたと話す暇はない。忙しいんだよ。霧だらけの街だね。全部が霧の中だよ。咱讲桥就是这条命啊。其他无算桥啊，其他甲是坡尔。我去找嘞。别去倒啦哟！毋是这溜是别人。用了就用了呢。啊，桥下阁有啥物件？还是为个？还是为桥下去？
听到遐卡关的，你看这个。在其他所在都可以。哎呀，还有会啦。梦。哦，这样，有一个斑驳的。破水，哦，破水，对，就清澈，是。社区内底有啥物件？这个作为拢无问题，我决定写下伊个故事。残存的心灵意识，着甲梦共处，因伫大雾之下生活，为了抵御梦，因左心灰，历点钟一道路行大楼，并伫蒙山周遭一步步拓宽了城市，只盼将梦寄于千里之外，还伫遥远的秋天。彼此丢甲这种有关，无共，无共的。所以，那我就清澈了呢，伊。我理解梦也是顺着城市的角落甲芳客，才调了心灵，导流锻炼残壁。心灵只好伫废墟之上建造较大的城市，只盼后摆能阻挡梦，结果梦搁再来，又再来临，周而复始。城内心灵袂记的代志愈来愈侪。最终身巨大的无名城，欢迎伫遥遠的秋天。この辺真っ暗だね。クマさんはラサって言うんだ。拉萨，既无黑暗，即无不来，既然无城，五山伫晦色之时。啊，无物件，这个啊，等一下，第三期梦对应无明空间时间中，是特定区域可能因时间影响而封闭，且遵循临时指示标志活动。梦土联合以梦用尽，只要为梦就有好日子。おじさん、この街なんだかちょっと悲しい感じがする。真是时间过失败，看起来无名社只咧执行特殊的工程目标，是为了抵御梦的影响。执行的方法是不断新建新的城区。因认为只要用新的区域覆盖旧的区域，梦就袂发生，因为梦总是介意遐个老旧的即种消息的物件。空っぽで静かで、人はあんまりいないのに建物はいっぱい。歹啊，我毋知要去过啥呢？要是先记得先安尼，我感觉足奇怪的，哪会徛伫遮？徛伫遮足奇怪的，真个。
綺麗な景色。窓の明かりが哦，这就对了。讲话就歹，一喙甲国王有想的款，但干过后感觉迄是伊介意对方的方式。足侪人拢有一位安尼的朋友。何酒だ？どうしてあんたと？おい待て、いい写真じゃないか。まったく写真のおかげでいろいろ思い出したぞ。王とかボスとか、それからダチのこと、俺の名前もどうして忘れてたんだ。呼んでくれよ、久しく名前を聞いてない。啊，靠背他到底什么？我怎么无記？わ俺はハウティ。文字を読むのが面倒なのか？まったく。よかった。ボスは食われてなかったのか。ボスが生きてるならもちろん飲むぜ。楽しくやろうや。ボーがいなかった時みたいにさ。ハウティ。先に行け。すぐに先に行け。すぐに追いつく。おじさん、相手の名前を覚えないの？我知啊，我知啊，彈到呀。心霊たちはみんな隠れてるの？路地に何があるか見る？哦，就是练就得的嘞。哇！总是笑咧穿山甲，敢若毋管国王做了啥物，伊拢会原谅对方，是迄种，是你是接受珍惜，却总是无说伊伤害伊的朋友。話すのは苦手でなんだい。取るのがうまいね。棒じゃないのか。いろんなことを思い出したよ。王のことも。酒？最後は王と一緒に飲んだっけ？思い出してきたよ。写真の名前は読めるかい？それを呼んでもらえたら君を信用しよう。仲良くなれる。我没给你啊，我没给你啊。これで友達だ。ボスは棒から逃げられた。そんなことが。行く。すぐに行くよ。この新たな王が機械の目で私を救ってくれた。王をたたえよ。もっともっと。おい、俺は王じゃないぞ。名もなき町はほとんど棒にやられた。でも大丈夫、やり直せばいい。名前を忘れて棒に飲み込まれても、王がいれば私たちが忘れられることはない。よっボス。違うだろ、王の名を呼べ。あのクマさんって偉かったんだ。新たな王よ、こちらへ一言頼みたい。いや、俺は友人って名だ。お招きいただき光栄です。ここに来て心霊の仲間の辛い状況を見て、俺は進む。今日はここに本当の王を探しに来たんだ。救ってほしい人がいる。みんなのボスのように。王がどこにいるか知ってたら教えてくれ。さあ乾杯。
友よ、俺と飲んでくれよ。じゃなきゃ悲しいぞ。要上山加啉一个是啥物？国王特调，调个是旧国王留下的调酒，味甜却可惜，内底敢若混了精油兰花瓣。啥？这是种中年的可惜感。旧国王互伊有淡薄仔文青的名，叫做阿珀斯西。应该无差呢，刚刚拢是共款，对，刚拢会使。几杯？啊，这张会使？迄数量有够的。哇！我看你看，靠呀！いい演説だったよ。いやだるかったろ。かっこよかった。俺に憧いや、れてるのか。それはどうだろう。真恐怖。应该免介意啊，就是会酒得啊。但是我有几个酒。六杯，一两三四五六，对，六个。好来，你先。乾杯だ。どうやらうまくやってるみたいだな。どうして俺がここに来たと？新しくできた友達のことを見に来たんだ。飲まない。あ、じゃけ。どうやらうまくやっているみたいだ。忘れたのか？名もなき町で自分を忘れても友達はお前を覚えてる。一緒に飲んだらお前も仲間だ。俺たちは覚えているよ。いや、お前を見てるとあいつを思い出すんだ。ああ、友よ、どうしてる？詳しくない。俺は別の村に住んでる。ここはうるさすぎる。来たがるのはあいつぐらいだ。お前が来たから俺も来たんだ。電車はすごいぞ。電車に乗れば棒から逃げられるって評判にもなってる。だが俺が車掌になってからは棒がずっと来やがるんだよ。結局のところ王には会えませんでしたね。彼は私の写真館を出た後、ラサの雑誌社に行ったとか。その後ラサが消え、王は店を開いた。そして今は山へ行った。もう展開が早すぎてついていけない。夜明け前に出発したんです。そうすれば先に待てる。そうやって乾杯したかったんですよ。町の小さな写真館で何年も一緒に過ごしていましたよ。世辞に疎かった彼を私が助けていました。ずっと住んでます。実はね、名もなき町にも昔は名前があったんだそうですよ。棒に破壊された後、名前を失った。その日以来、町に入った心霊も迷いやすくなったと言われます。王を探す目的というばかりか、自分も見失う。ありがとう。久しぶりに棒を心配せず夜を過ごせるよ。まずはみんなと飲め。王に何があったか分かったらまた知らせるよ。
危ないところだった。君が助けてくれたろ。心霊の記憶を奪い、自分をしっかり保つことさえもままならなくするものだ。そこは真っ暗でよく覚えていないが、みんなはその場所を奈落と呼んでいた。ララそこにとどまって何も思い出せなくなると銀河の海に落ちる。君がいなかったら私は落ちていたかもしれない。戻れてよかった。おかげでお酒が飲める。まずはみんなと飲め。またな。乾杯。昔の王を探してる。腹立たしい。この店は奴が開いたんだ。最初から棒が出やすいって言ってたんだよ。なのに俺の忠告を聞かずこうなった。いつもそうだ。まず行動に出る。どこに行ったかは知らん。ダチのとこならいいが、俺の大好きなダチだ。奴が守るはずが棒に食われた。俺に任せろって言ったのによ。飲みすぎだ。俺は何を言ってる。最後に奴に会った時、ちょっとしたことで揉めて喧嘩になっちまったんだ。自分に腹を立ててるよ。奴にじゃないさ。二人とも大切にすべきだった。それぐらい分かれよ。教えてくれ。昔の王はどうして俺と喧嘩したんだ。どう思う。どうして奴は俺にそうは思わん。俺はただ、飲みすぎた。もう行け。お、やったよ。もう行け。王に乾杯だ。昔の王だって山に行ったけど、ボスの雑誌社が棒に飲まれた後こんなこと言ってた。ボスは食われていない。山で道に迷ってる。店を開けば会いに来てくれるぞ。それでみんな元通りだって。で店を開いたんだ。最初は本当ににぎわってたよ。でもしばらくして棒に飲み込まれてしまってね。店を守れなくて彼はそのことをとても悔やんでいた。言ってたんだ。山に登ればきっと解決策が見つかる。許してくれって。許すなんて、たとえ町が飲み込まれたって責めやしないさ。名もなき町に来たばかりの頃、実は僕も消えそうになってたんだ。毎日ゴミ箱に隠れて棒に食べられた方がマシと思ってた。なんせあの時は身近にいた心霊が消えかけていて、僕は忘れられてたから。そしたら昔の王が僕に写真の撮り方を教えてくれたんだ。僕はすっかり元気が出てきて彼と友達になったんだ。彼に伝えたいことがあるけど恥ずかしくて言えないな。自信がついたって？そうかもね。あ、大丈夫。昔の王は本当に何も分かっていない。名もなき町が飲み込まれたとしても僕は彼を責めない。嘛是会当离开，但出去嘛，不知道怎么。君は本当に王そっくりだ。弱そうなのにいい飲みっぷりだ。王の行き先は分かったのか。聞いた話だが、ここは昔みんなが集まる店だった。だが棒に食われたことで名前も店も失った。そんなことがまた起こらないように王はノッサのいる山へ行ったのだろう。ノッサは山頂のさらに上、金色の雲海の奥にいる。あらゆる願いを叶えてくれるという古の神だ。忘れられた神だが新たな王。君も行くか？君は昔の王より良さそうだ。彼は写真を撮るときいつもカメラを離さなかった。だから結局見えるものが減っていき、私さえも見えなくなった。でも君は違う。すぐに私を見つけてくれた。俺は王じゃない。だが彼と同じことをしてる。
俺は飲め。若さもあるし悪くない。君こそまさに新たな王だ。だが王のように何かを救えると思い込むな。神霊は助けを求めてない。俺は帰るために写真を。そうか。王も同じことを言っていた。山に登って登りたくなったら私に言うといい。みんなと飲めるのって楽しいよね。飲まない。私はトンゴと一緒にここへ来ただけ。王なんてどうでもいい。でも今の楽しんでる私は見てほしいわ。王なんて街にはずっと棒の匂いが。特にここ。でもみんなで一緒に飲んで騒げばなくなるわ。私は飲まないけど。なぜ聞くの？見てわからない？知らない。あなたたちの匂いを追ってきただけだし。話せば仲間よ。神霊たちとは仲良し。山に登って友達を呼び集めてしっかりお別れするんだ。そうすれば山の入り口は開かれるだろう。ここに来たばかりだ。友達なんて。写真を撮ったらもう友達さ。神々の祝福が君を導く。名もなき町を離れれば向こうとこちらの境界線が曖昧になる。別れを学ばなければ山には登れないよ。ほらみんな集まれ。友人が写真を撮るぞ。20秒。おじさん、早く入って。さて、新しい王が昔の王に謁見に行くとさ。この写真は昔の王に送ろう。彼に何か話したいことはないかなあ、みんな。ああ、そうだな。もし古い友人に会えたら俺の代わりに謝ってくれ。もう怒らないから早く会いに来て。手に入らずとも悲観せずに。次は優しく殴ってやる。店が潰れた責任を背負いすぎないで。最後は私だ。王よ、早く山から帰ってきてくれ。時間だよ、おじさん。ちゃんと立ってくれ。王威王的咖啡店，让你心中总会有几张互你看了笑出来的相片。やっぱり僕は映らないね。大丈夫。見えないってわけじゃない。おい、飲んじゃダメだ。はいはい。おじさん、手品。右手がほら、左手をすり抜けた。すごいな。もう一枚取ろうか。いいよ、どうせ映らない。昔言われたな。ちゃんと取れば相手も機嫌が良くなるって。でもどうしてもお前を映せない。俺はダメだ。機嫌悪くないよ。いいの、おじさんはでしょ。あ、そう、好きにして。そうだ、王のことは忘れて聞いてくれ。俺は何かすごい力に引き止められてるんじゃないかな。現実に戻っても何もできないからさ。前に話しただろう。俺は昔報道カメラマンだったんだ。知ってる。俺はこの仕事が好きだ。使命感がある。でも家族仲が悪くなり、友達も何人か失った。最後には妻まで。これはいいか。とにかく今は一人暮らしさ。幸いなことに尊敬する上司が俺の面倒を見ると言ってくれた。でもお前も知っての通り、俺のせいでいなくなってしまった。努力すればするほど俺は周りを傷つけてしまうらしい。頑張ってもなぜかそうなってしまうんだ。その後俺はカフェを開いた。俺は人生をもう一度やり直す。無駄なことはしないと決めた。
最初は順調で投資してくれた友達にも利益を渡せた。でも2年後、大家の土地を返してくれと言ってきて、カフェも潰れてしまった。潰れた。それで唯一の親友とも大喧嘩さ。全てなくなった。俺とカメラを残してな。何もかも全部。だからレン、こんな時に会えたのは何か理由があると思うんだ。運命は信じてないがな。おい、寝たのか。まったく他人に話すようなことじゃないんだぞ。まあいいか。風邪をひくぞ。なあ、できることなら無事に戻った後、お前には強く生きてほしい。その努力が無駄になっても常に勇気を持て。おじさん、おぶらなくていいよ。はいはい、おじさんはもうお前をおぶらないよ。でもおじさんがそばにいるとよく眠れるよ。そうか。この辺は危ない。あいつらは追い返したよ。水は？はい。通報した。あいつら強盗か？金には困ってない。やるよ。まったく、お前の家はどれだけ金持ちなんだ？何を言ってるの？職業病ね。つまらないことを聞くんだから。ちょっと向こうで救急車を呼んでくるわ。何か盗まれてないか心配なんだ。すまない。昔は金がなかったけど今はあるんだ。土地が買収されてみんな大儲けだ。そうか、それは良かったな。でも金のせいで家族はめちゃくちゃだけどね。悪くなる一方だ。金はありすぎても大変なんだな。じいさんたちがいなくなった後は毎日喧嘩ばっかりさ。挙句に愛人を作ったりしてね。すっかり変わっちまった。ほら、支えてやる。金に困ってないが余ってるんだ。困ってないよ。手を貸せ。この建物何世帯あるか知ってるか？聞いたら驚くぞ。でも帰る家などどこにもない。酒臭いな。カメラっていうのは面白いものなのか。ちょっと貸してくれない？写真が好きか？やってみたいんだ。上司が言うんだが、なぜ写真を撮りたい？みんなを見てるのが好きなんだ。そうすれば寂しくなくなる。写真を撮れば消えない気がするからな。俺に似てるな。幽靈24句，后来成了我上好的朋友。我足惊我的兽医足低呢。无显影的物件，应该就是记忆无出来。ここは係争中だって聞いたけどな。こんなに安いなんて絶対やばい。問題ないですよ。そういう大家がいるかよ。まあいい。協力してやる。約束だ。五山雑誌社の意思を継ぐ五山カフェをみんなのたまり場にするぞ。いい目標だろ。諦めるなよ。
頑固な後輩のために写真はここにかける。いいよな。ええ、頼みます。ああ、ランは飾ってください。みんなの友達です。そうかよ。はあ、まったくよく撮れてるな。先輩、ありがとうございます。当然じゃないか。ホールは俺に任せろよ。経験があるんだ。大学時代はな、社会運動以外はバイトしてた。そういえば小さい頃、自助会で優しい学生がいたな。夏休みになると必ずやってきた。訴えるのが好きな人だった。これだ、上に飾ってください。これが俺で、その横が子供の頃の親友。この人がさっき話した学生です。これは俺だよ。は？お前は人の顔も見分けられないのか。どう見ても別人ですよ。あの時は太ってたんだ。どこにいてもお前を助けてやってたんだよ、俺は。啊，有零三十六岁，除了吹派，伊真是就是要搞的学长。安尼啦，来啦。またここに落ちてきたの？一个出てきて。マリちゃんね。私はマリー、レンは寝てる。マリー。僕の体は小さすぎて気づいてもらえなかった。早く出てきて。僕も奈落には長くはいられない。分かってる。あなたなら大丈夫。有些东西只要我好奇啊，就奇怪。跟以前面就是放棄無共結局は。なしやね这新聞ここはどこだ？頭が痛い。ずっと寝てたのか。誰かいないの？國王戲，距離700樹節，國王戲450樹節，蒙山立刻你山口。これは無名山の地図か。無名山。おじさん、あの建物は何だろう？映画館か。山の上にあるのは？神殿？有些人在跳。もううわ、森が暗いね。那講什麼哦？這兩個人聊啊？這家這下嗰啲咩？下 T 哦，那 T， 那怪怪有一條線啊，一條過去啊。7 T J 為牛。T 哦，最係啊，這唔對。唔是，面就是啊，你搞平對。有一個面就是嘅，結果應該一時無去好啊。睇下先啦。講起前方500樹節，伊也無上面中。ここにも映畫館があるんだね。做廣告。戲院海報邊啊！戲院海報邊啊，有足濟張大誒公務所做誒海報。我想起過去佇車內甲伊做伙找厝誒時光，我會記當時也來巷內路頂，伊佇我身邊誒溫度。思うんだけど、心霊たちの暮らしも結構大変そう。映画館？唔知有啥戲院有着一般住家。表札が思い出せない。きっと僕の山小屋じゃないね。
这水。招牌啊啦，国王去，影院招牌写着国王去啊，收起来。伫我的世界内，城内附近嘛有间老戏，近代变成全部老电影的电影院，迄是我甲某足定约会的所在，因为咱拢介意看电影。有时阵无啥物件，就是无啥物件。门牌地址已经乌去啊，典型的住家门牌，甲我伫城内工课时阵共款，工课时阵大过的公务足像的，连电铃歹去的所在嘛是共款的。够几啊？表的，这嘛表的，这个。这个伫倒看过？壁画を撮るの。干唔是？面对王头的混乱，伊王国王伊奇秀的得，奇秀的走，伊伫山拿来威王，伫电影来威王。尽管无心人期待伊的观看，但伊有望走向阴谋的深处。のが好きなおじさん。笑紧。敢若互看的共款啊？这是？售票坑口，敢若是专门播放老电影的戏。顶面的节目密密麻麻的，互我想起足久以前，我甲伊定定会去厝内附近的老戏院看。咱上介意遐老电影的电影书。切符変えたらよかったのにね。どうしてここに映画館があるんだろう。喂，我哥哥啊，我之前敢会练这嘛。新马雪灯。时间片名，时间无离开的伊，时间无城里时光，时间无有一个家。时间无孙仔来咱，时间无独角兽甲尾蝶梦中王国。诶，边个？一男一女的海报，两妹相关记忆海报，若来世再遇，就找一个无人的清醒生活，我会将火种满山骨，为你看老死风球，艺名叫做两妹长歌。两妹上歌还是长歌？上歌对了。感觉是一个悲伤的爱情故事。案内してくれた白馬だ。王様がどこにいるか聞く？王はここにはいない。神殿にいるわ。王は神殿へ逃げていったの。もうしばらく経つわ。置き去りにされたの。そばにいてくれなかった。思い出せないの。なぜ私と一緒にいたかったのか。彼との映画は終わっているのに、私が誰を演じてたのかわからないの。お馬さんも自分が誰か忘れたのかな。有楼顶，孙仔来咱，独角兽甲伊哦，厝随着岁月
化为酸钠，以亮注视着影圆的光，伊嘛偷偷遗忘了海洋。啊？我就这物件，独角兽甲飞碟，伊甲国王相处多年啊，尽管伊遗忘了海洋，嘛飞碟伊却也是武器分开。梦中国王，梦中王国，国王离开了伊喜圆的光，伊原先是自将独角兽一直夜暗，愈做梦，将伊忘了家己是啥。ここって映画を流す場所なのかな。神の火鉢もあるね。对，我无念。要清楚黑暗先想想是啥物来下就无白话真希望伊嘛知着。如果伊嘛知着好啊，敢对？镜头对焦法，作为电视我少我才开始练习手动对焦。我会记你做伙工作过，工作过的伊，听到的时阵露出了不可思议的表情。这是看白话进前是夜头看电影《步步顶头》，看到国王心中咧讲啥物。复古电影历境，前卫的歌魂甲暗黄色调，互日记流淌着怀旧的韵味哦。这种味带有历史的温度，少年时流行过一阵。做过。你去看国王，就迄个样，老坐伫遐个来斗相共。你去看翻译，工作倒我去帮你，哪啥意思？遐个日子甲国王转去厝门口第一眼看到。我袂转去，只是有时生气。想我显现黑白相片假，毋知是啥拍摄的，敢若是少遥远的代志。おじさんのカメラ前よりすごくなってない？城内时光，伊无想甲拥有伊的独角兽共款壮士等待，就自来到了城内，离开的老独角兽。如今的伊捌海，其捌海尽头的语言，伊为心灵翻译海的语言，伫册纸、相片甲心灵中找到家己。海の言葉ってなんだ？おじさんのカメラ有一个家，伊比啥人拢努力，伊拄着国王，以为伊找着了家，伊希望甲过去无共。如果有新的心灵诞生，伊要保护伊，安尼伊就会使遗忘海洋，遗忘过去迄远眺海洋的家己。我靠袂，这时间怪怪。スクリーンの上にあるのは何？哇！壁个对甲后看甲更较清楚啊，壁个写着“心上无山，
是心内无线，敢是心上无线的意思？敢是心内无线的意思？像到伊甲我讲过，我总是摕过去的线作为理由，当成逃避现实的所在。逃避现实的所在是上胆小的人，我无安尼想。看板なんて書いてあるんだろう。なんでおじさんのカメラ翻译的文件，感觉是翻译的文件无像，但无像是放伫迄倒的本読むの好き？书僕はそんなにか。去年的册倒。当然，司机某某的司机，敢若是翻译电影义务的参考资料。我想起某的外文能力一直拢足好。以前伫厝时定会接各种外包的案。この写真の光の感じは結構好きかも。安尼，阁有一张我毋知但是安尼你着更加了解。都较熟的梦，我最介意看电影，伊啊伫个时阵，电影家己加悬。咱做伙看过去的老片，过去是啥物意思？无过去的意思吧？虽然咱无啥物话聊，但我以为安尼就是迄样，就是假的。希望你嘛，你知影我想要讲啥物？哦，都较熟诶。来，我先看另外一个倒位，甲国王无关系。国王坐伫遐，好看。啊，我看到，这，调查，建造伫拄着你第二个秋天，迄是电影的野心，世界是影院的光。伊甲高悬物质等等高度的角感中的この像誰かの肩を抱いてるみたい。気のせいかな。建立条兄弟在位置上。あの彫刻多分映画を見てるんだ。这是要去，搬厝用的纸箱，散发一种册本的霉味，互人感觉要消失啊。这个离开的伊，因三个曾经幸福，直到上老的独角兽渡过了海洋，留下伊甲拥有伊的独角兽一同生活。等袂到上老的独角兽转来。この話ちょっと切ないね。真是够带着伊啊！独角兽的歹势，独角兽形状的小海豹，伊遐拢无法度。但是这个真尔。这个。够呀，可要聊伊哦。这是我的我土，毋是伊的，伊啊是有遐样一解。我为了陪伊研究灵山古老表的文字，看了足老的纪录片。迄是记载灵山开发的历史记录，只有图书馆的馆总才找得到。伊故作谦虚的讲，伊的迄妹是古老部落的巫师，连同伊我笑笑的，靠背我无看到啦。来，伊无笑的，伊笑笑的。我笑笑啦，可是同龄不了我，所以，我无去伊呢。这个时候才映画が始まったよ。すごいね。王は臆病だと思うか？お馬さんはそう言ってた。王は俺が知ってるやつに少し似ている。だって王はおじさんのことでしょ。おじさんは勇敢だよ。大人はみんなそうだよ。そんなことない。王はここで私と暮らしていたの。そしていなくなった。彼
彼はただ逃げるために神殿に行ったのよ。神殿への生き方は自分が誰なのかさえ覚えてないわ。映画の中の彼は自由だった。どうしてこんなに悲しそうに演じるの？彼は誰なの？私は。映画に出てくる白馬は一角でとても綺麗。大好きよ。いつも王と一緒に見ていたの。王は棒から逃げてる。私たちの棒。私をここに閉じ込めて食い尽くすのが棒よ。映画の中の彼、どうして彼は誰なの？私は。啊，什么意思？因为马有一只都加有鸡都加，有啥白巴的你看的啊？什么意思？我想想，来，我应该先改一个吗？あれ、出勤がかよ。出勤がかよ。王は棒からに映画のどうして彼は誰なの？私は。来，下に行こう。今上映中だよ。啊不行啊，我这个什么？我觉得看了，撮ってあげられる？我有意啦。映画どうして彼は誰なの？私は。我的妈！我水哦。啊？这个哪里？对。映画館で写真を撮ったら怒られるよな。白马敢若想象讲着电影中突出真形的油仔，都甲收画面，因是其他伊甲国王的有镜头，但我愈去想愈无想知影为什么。少し寂しそうに見えるけど、おじさんの写真はどれも好きだよ。おう。おじさん、もっと悲しそうになっちゃった。ありがとう。自分を思い出したわ。それから山の歩き方も。王を見つける方法は？あなたは嫌い。どうやって王を見つけるかだけ考えてる。王と同じね。そんなこと。言い訳はいい。映画が終わったわ。名前を思い出させてくれたお礼に、臆病な王を見つけるチャンスをあげる。
什么？哇，这个あ、ちょっと待って。哈哈哈。何かが僕に熱い。立てるか。熱いよ。もっと上まで行かなきゃいけないのに。なんだろう。体が熱い。大丈夫、少し軽くなっただけだ。建设伫心间停止迄天，迄时世界困难，我为梦你，我为梦来包围，以我文人，以我不义，梦来，啊？哇，等下我袂记迄边讲，咱对个无？我是讲这爱查者，到未？啊，不要乱点。还是我这里一定要查者，稍等我时。因为这无查无道理，现在。因为我无关呢，也可以。是个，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 是个よ。この写真の彫刻、なんかすごく心配そう。无诶。真がなじ。ダメだ、道がない。棒に食べられちゃうの？いいわ。なんでかな。これや。でもここや。前。这是，这行这个呢？にも走ってる壁画があったような。面对蒙头的混乱，伊原讲伊时常会走去伤道，会赶快伊嘛，伊伫山林内为王，伫迷雾中心梦，尽管无承认出伊的陪伴，但伊愿行进山。町長って。なぜわかるんだ？わからない。頭に声が響いて動物についていけって言うんだ。それから山に行けっていう声もあって、それはすごく遠くから聞こえてくる。町長が方向を変えた。もしボーが話しかけてたらどうする？それならおじさんを食べちゃうかもね。はいはい、もうすぐ王が見つかるさ。王とは知り合って長いの。彼は情熱的で、私はそこに惹かれた。彼は山が好きで、映画が好きで、私もそうだった。この映画館で暮らすようになったけど、彼はつまらなそうだった。大丈夫、まだ映画も見られる。でも結局映画を見終えると話すこともなくなったわ。蝶がいなくなった日から彼は山に登り始めた。私は残り、彼は進んだ。林、霧、山が彼を埋めてしまう。
哇，凋零为什么这会出现伫遮？这看起就不妙的呢。如果是我想的物件，应该不是我想的物件，那有可能伫啊。伊如果是做我想的物件，就先做好啊。但我感觉无啥可能。只有一个机械斑点，斑点敢若咧跳动。町長が見られてると知ったら喜ぶだろうな。建造伫尾碟离去的尖细的树体，你的眼神如火，意志却如蒙雾山。无看见我互困伫梦内山内，无互看见的角，眼中哦。王の像が倒れちゃった。もともと何を。我20号開始。変なの。ここあんまり好きじゃない。石膏。変な墓石。おじさん見ない方がいいよ。懵逼，无寸如我后来才知影，伊需要的是拥抱，毋是哀悼。哀悼。啊？懵逼的答案是山羊的角，拖落来看无清楚。那中无毋知影为虾米会足侪懵逼，足侪年前，我甲某两个拢会去扫墓，因为咱有共同的老师。多年後，因為離同嘅所在，所以某就唔來啊。おじさんの写真僕好きだよ。でもこういうのは無理。好，我就一起放你。我一点。你需要跟我直接袂讲讲，有人大个，我一点排斥，我一点形状啊，对了对了，跟我一起在看我，我一点啊是这只，我一点这是个。真像亮影笔直前夜红蝶，感觉是青上的关系笔直，都唔对。国王甲我许下约定的所在，伊以为勇敢无浪漫，够啊！啊？哎呦，我想多少钱？行吧。东方接星光，仰角7至23度。一年中只有秋冬之际的片段会当观察到星群、车群，迄是金牛兰盛开的季节。啊，为虾米这是咒语啊？
蒙山里会比山高，500周节新店求子，是1500周节新店。新辉德1300周节，来。所以。行かないで。王はそこで一人置いていけばいいのよ。神殿に引きこもって写真を撮ってお酒を飲んで。おー、今日。なぜ彼を探しているの？お馬さん、ねえ、僕の手を見てよ。透けてるでしょ。王だけがこの子を救えると聞いた。救う？王は自分を救いたいだけ。だから映画館がこんなことになったのよ。もういい。話しかけないで。今まで放っておいて、今さら何よ。什么 unicorn 哦 unicorn，unicorn，然后动物が無駄さ。ジョーは戻ってこないのよ。たとえ見えたとしても。でもありがとう。ユニコーンと別れ、山に入って2日目のこと。おじさんは眠った。夜中に目が覚めることがある。僕を呼ぶ声が聞こえるからだ。ここは普通じゃない。お腹も空かないし寒くもない。少しは疲れるけど、睡眠はただの習慣で疲れてるから寝るわけじゃない。山に獣はいない。虫の鳴き声はするけどミミズはいない。お互い変だとは思っていたけど、おじさんは気にしてないみたい。そして僕も、おじさんがそばにいればそれでいいや。この部屋は。うわ。やっぱりここは。くそ、どうし。两个笔记的专业，敢若咧进行啥物田野产业调查？产业调查。这站啊，找到袂少关于先祖的资料，其中我上介意的是这段。以后这就是咱的家，咱要伫遮唱歌，伫遮跳舞，遮拥抱，遮死亡，而咱灵魂不再漂泊，因为遮有咱会当行走的土壤。诺萨歌谣翻译笔记第3节，记忆山间。诺萨的第8冬秋天。灵山的先祖是对于历史的认知是抽象的，因心中的历史是绵长的生活线，来自父辈的父辈的父辈。因歌颂的是一片金色的美好国度，却为乌色的红风分割，让因所徛的土地互分裂为生命所在的五土，以及生命体系映射破坏的秽土。记忆乐是。诺萨的第8冬秋天。すぐにここを離れよう。等下啦，你去啥？哦。これだよ。まためまいだ。先生、薬を忘れたんでしょ？取るのはやめて休みましょう。三脚を立てなさい。
夕焼けの撮り方は教えましたね。四民写真館にふさわしいようにね。久しぶりだから故郷を目に焼き付けておきなさい。村の人が引っ越しても故郷と言えるのでしょうか。もちろんですよ。この田園風景を見なさい。でも半年後にはどうなるか。何を取りましょう。田んぼ？山？それともあのセメント工場？何もないなら私を取ってください。五山雑誌社に投稿するんじゃないんですか。ええ、次号は私が表紙なのであなたの故郷で撮りたいんですよ。これはあなたの卒業制作だと思ってください。先生、見習いは卒業です。もう4年になりますしね。自分で事業を始めても良いですが、五山出版で働くのが良いかもしれませんね。ヒョンミン先生、お礼は結構です。写真を上手に撮ってくれることが私にとっては一番嬉しいですよ。ありがとうございます先生が俺を受け入れてくださったそのおかげです。まったく今の写真が間違いなく表紙になりますよ。友人、あなたは人物の撮影に向いている。きっと稼げますよ。おっと村の人間と折り合いの悪い俺に先生が家をくれた。私の家より自分の家にそれよりもどうか薬を。先生、ヨミ先生。有龄23岁，对我好的人，我操！真正把手给人过。我应该讲一下，我感觉人类真正是受看到这个人啊，咱拢会教诲，有些人拢袂当趁人接受这个事实啦。我真正是有这个想法。五山雑誌社のエース、カメラは取り返してやった。でもフィルムはダメだった。すみません、俺がつまらないものを撮って。気にすんな、四民写真館から来たばかりだろ。これで懲りたか。撮っちゃいけないものがあるんだよ。いいな。親像 VT よ。おいな、君の一つ下だ。世話してやれ。わかりました。じゃあプラカードを。今日は橋の取り壊しの講義だ。子供の頃からここで商売してる。絶対に壊させるもんか。先輩、今日はみんな市議会に講義に行ってます。ここにはいません。すべきことをしろ。ランは橋の下で待機だ。後から行くよ。わかりました。友人とジャンはちょっと来い。頼みたいことがあるんだ。ほら来い。来週の誕生日にランにこれを渡してくれ。その日は俺は出張でね。でもなんだ、嫌なのか。実は友人とランは付き合っていて。あ、先輩、そのそうなのか。妹みたいなランにプレゼントと思ったが、気にすんな、母ちゃんにやる。まったく手の早い後輩だな。ランは妹同然だ。傷つけんじゃないぞ。はい、本当に傷つけないでくれ。有龄23岁，也去卖帮我大家较幸福。啊？讲啥物？
哦。あの名前で決まりじゃないの？決めるのはママだから。迄个物件我大概有概念，但是即马才出现这个囡仔的代志呢。2029年是咱就笨拙的，但咱就好的。啊？所以才有的，才开始有一个真相出现的，就是迄个物件我大概有概念，大概会知影伊的往这个方向，但是在伫遮伊才完全讲出这个剧情。那是，这是长期的，我在想，那个等来一些，我才会这个，这是会这个，看我哪会这个，这样我看过，我，嘛无画面。这无画面，就是我无过好啦。这第一练你真正爱改升到就困难了吧？应该无啥可能往第一练全部翕相拢去对。而且我就关心伊结局到底有几种。ここに入るべきか。靠背就要搞重新啊！不要。当然，慢那样。我多个这条路了，ここに入るべきか。ここにやめよう。ダメだ。レンを山に連れて行ってない。所以袂当。伊讲讲出来，我袂当安尼。所以要行的。我看到。我到尾就一解，我毋知为虾米拢要叫咱放弃，到底是为虾米？伊为虾米要做遐济放弃？应该是伊敢若好算做遐济放棄的所在，我真正是。霧が濃くなってるな友人。神々の祝福が君を導く。振り返っちゃいけない。向き合うんだ。私たちが君を出口に連れて行く。ノッサの加護だ。新たな王が道に迷わないようにな。次に君に会うのはいつになるだろうな。案内する。ついてこいよ。君に出会えてよかった。棒の地に着いたらまた会いましょう。大家叫我放棄，唔知放棄堅呢對吧？今のは何だったんだ？映画館を出てどれくらい登った？何か言ってくれ。心配になる。山の上。向かってるよ。大丈夫。おい、聞いてるのか？ごめんね、寝ちゃってたみたい。他に何か聞こえないか？動物の鳴き声とか。動物の声は聞こえない。でも誰かが言ってる。山へ登れって。伊家動呢？當然啦。伊家動呢，他都家動呢，到尾新田古迹由於紅網影響新田已搬遷危險空間禁止進入森林開發區。王って本当に嫌な人物なんだろうか？どっちでもいい。助けてくれるならね。嫌われたくはないんだよ。おじさんは王じゃないのに。
应该大粒，大粒。啊，细粒尔，哪有大粒？好。啊。对啊。哪有大粒咧？啊，剩的就安尼尔，伊个，那是爱甲其他的台条。这次，记呢？没有，咱了后白来的。新店古迹1000手结，新店1100手折。黄风顶山口，黄风。那边啊。橋があったはずだけど。哇，有一个。要等伊啊，伊。参ったな。どうしたらいいんだ。后白来的。对。那是确实啊。这是一个音乐问题，差很济。因为我一直在过迄个我过人你才有可能听到我讲。那无法度。おじさん、本当は山が嫌いなの？昔は好きだったんだよ。好きになればなるほどのめり込んでしまうんだ。はあ？为什么？ねえ、僕、重くない？重さは感じない。子供の頃病気がちで、道路ができるまでじいちゃんが俺を背負って何キロも歩かなきゃならなかった。蓮をおぶって思い出したよ。お医者さんに連れてくのって普通はママじゃない？母さんの人生があった。もう長いこと会ってない。家は山の上だと言ったがここか？わからない。でも懐かしい感じがする。红领机、纺织机哦，我是高雄的地机，浙江就有的。甲千行者应该。お茶好きなの？そんなにじーっと見て。啊，千行这座工厂制作。このベンチ、どこかで見た気がする。变做伫你总是咧伫身边以我的鱼缸中的最后的秋天，迄时你总是寂寞，以我只能看咧，请求原谅的围巾，咱对我讲。无济碰椅，这根本碰椅啦！讲实在，因为我会记你细汉时去做阿拍时，曾经有几摆伫庄啊看到无碰椅，阿拍讲起雾时容易看到无存的物件，凊彩壳会互带走。牛さんの工場にあったのと同じベンチじゃない？空了的相框，就物件维修。空相框，空白的相框。细汉时阵，阿母离开后，我甲有阿母的相片拢偷偷摕掉。阿爸发现后，骂了我一顿，但是无阻止我。等下，这个嘛是新的对啊。哪呢？哪里？又哪里？我的妈！我的妈！无，前拢无就是往少拗。地基发了地基，互我想起阿爸的家具工厂，当时除了新墙外，嘛处理地基倒椅、册桌等顶常用的家具，
阿母只是工厂的行政，敢若是伫工厂熟悉，然后才有了我。这是我この家己吗？テーブルどこかで見たような。帆布机，帆布机哦，帆布机，这部机，阿母虽然勤俭持家，但无足擅长手做的代志，总是芳咧，就摕起新房的册读起来，伫我的衫停伫伊的手边。ダダダダって写真からミシンの音が聞こえてきそう。这另外一边。新年的生活敢神様たちの家族ってど洗衫机啊，我想起来，细汉时阵阿母洗衫的时阵，我拢是坐伫边仔的椅凳看伊，因为无做啥物，伊去讲我是小帮手。后来因为要帮老爸分担家务，我拢徛伫这椅凳顶洗衫，可惜我无小帮手。でもこの写真おじさん僕がついてるからね。こっちのセリフだよ。大可怕。对。どうしよう。これ山の上にどう行けばいいの？行き止まりだ。困ったな。どうしよう、登れ山ないよ。への道が塞がってる。どうしよ老牛的大门，水泡过，你已经洗身啊！这嘛是用，这敢嘛是用的影响。これどうじゃない？绘本名称离开的鱼群离回来了后，鱼甲牛不断争吵，以后鱼离开了鱼缸，离开了遮，鱼牛不语，王静后伫遮等待鱼。你看没？绘本三之三。伊那绘本中为虾米爱有即种冤家的故事？毋知影绘本结局中敢有等着鱼转来？おじさん、僕だんだんしんどくなってきたよ。来，我先看。笑。乌白日镜，乌白日镜是我认为上歹使用的一种，因为减了色彩，只有光甲材质，极度考验猎鹰师对光源的掌控。这啥物鱼哦？无好忘记，伊手艺好，伊为佫毋做。啊？伊为佫毋做。了。你好。一直想看卖心内讲，心内讲，去看一下，这两个尔。绘本名称《密起来的鱼》，拄着梦的鱼为鱼群离开，又到了深山，伊拄着了牛，为了保护伊，互了伊亲电，伊迄成为了伊的鱼缸，久后伊袂忘了家己的名。変な絵本。なんで魚が隠れるの？水里的木雕
什么啊？这刚看得出来最用心。建造伫你世界奔走，以声音清亮，一时的空气冷冽，屁会下眼又回芳，护着你的气眼中的路。我的妈！我会指示。わかった。この像。木雕什么啊？这个木雕互我受气，阿爸的手真卡，细汉时阵会亲手做各种什么啊互我，但迄一工过后，阿爸就少少做这个小物件，合喙开喙，只希望我读册。この木のおもちゃ、誰が遊ぶんだろう。对吧？啊，绘本内底有互了落单的鱼做神殿，但对于鱼来讲并无幸福。也迄位一开始鱼就无属于食，鱼只属于伊内的鱼柜。啊？絵本みたいな写真を撮るのが好きなの？我要过去真正迄个，今摆呢？ちょっと下ろして。你看我眼目镜，难道？这真是我看的大丢音。おいどうしたんだ。わからない。我この看眼目镜水に呼ば，れた気がして你被了めまいがした。おいレン、また体が変化したみたいだぞ。そうみたい。说明代志刚刚呢？ほぶってやる、急ごう。有第三本呢，那伫倒位？这个嘛有想要过得过。我只大鱼绕跑，心灵特效无问。报纸内容描述，王头有一个著名的鱼家族，因为经商不善，负债累累，连夜逃往大海。渔团有只鱼来不及逃往海洋，伊刻意维护了家己的命，逃到山崖之间，有关单位正咧调查中。老牛行过去，壊れてなくても喙咧。僕のこと見えなくてもいい。如何独立生活？找找心中的地标，你家己更较好。文明甲生活，拢是找感觉无像是这世界的找。老牛的电话报晚使用分钟。神様も電話するのかな？いや。谷から出る方法を知らないか？何も思い出せないのよ。このまま閉じ込められていたらいずれ消えてしまうわ。でも泳ぎ方を忘れた。绘本名是无名的鱼，无名的鱼活伫鱼缸之中，一头牛甲伊生活以后，王嘛甲伊做伙生活。鱼有时会听到鱼缸外的声音，迄是鱼群归来的声音，迄是同伴的声音。建造伫你总是伫我的身边，而我伫水缸内地内的抽屉。迄时的电话不响，而我总咧等待无法自处的你，眼中的梦。来回指示。おじさん、象の写真はいつも移动绘本中的鱼会从写信会一直听到鱼缸外口的声音，想起来细汉时阵，厝内总是不时接到催婚的電話，而我心戀的伊，接了總是夢中反諷。おじさん、もうすぐ王様に会えるの？電話以前阿母定会伫深夜講足久的電話，我會
举证伫门边偷看，咱伊讲了，佮走出来，安尼伊当伊挂掉电话时，就会来抱我，就会伊会甲我讲，你以后爱学晓一个人上便所。然后露出淡薄悲伤的笑容，当时我毋捌迄笑容意义。電話まで取るの？赞老师册集，阿爸无啥看册，册主要拢是阿母的。阿爸讲阿母原本册量甲足好诶，是意外收下才来甲庄内。伊中意会带我坐公车往城内册店，徛伫册柜间看我毋捌的杂志。好，敢若限流遥远时间，我有嘛有袂走，最后拢是册店头家陪我算。回庄台啊，所以这样时阵老家嘛有一面安尼的镜，幕僚边甲非常高级。迄是阿母的嫁妆，听阿爸讲，阿母敢若出身伫足好的家庭，却因为替人做保，欠小后咪到咱遮，我问过阿母，伊讲无遮个代志，但伊总是会看着镜发光。敢若看到遥远的所在，伊遐无咱的所啊。什么？あのお魚さん、自分が誰なのか忘れたみたい。哇，这个3两斤都要无电啊！差不多才几ち条了，ょっと疲れた。这应该最重要的啊。多谢拢好好看了，给知影一无鬼戏，所以想袂起来家己的生活。这你想讲我真爱讲，所以有一个，这个倒位啊？有一个是倒一个？啊？毋是这？较有两个人的款呢，会感觉怪怪。那是绘本，毋是嘛？有是绘本啊？是绘本还是啥？那是我跟自己的。这是呢？家己的生活，这讲你的生活，这按下绘本尔呢？够奇怪，这真係奇怪。红山身上狗，应该杂志，第五期服务之后，由省会会境中组成杂志，小简敢若随时拢会出咧。现在讲敢够是倒位啊？是
我先去只鱼了。お腹が全然空かない。我有扣一个吧。我看看呢。月が綺麗。哇，我等下吼，这个3点钟出紧啊。有时阵紧，有时阵慢。どうしてだかレンズを見たくないの。伊敢若足痛苦，敢若互困掉，无法度离开。但我是讲伊无啥，对无？对我。写真を撮られたら少しずつ思い出してきた。どうして？奇怪，哎哟，你是安怎啦？奇怪，我敢要食来试嘛，就奇怪。某に破壊された神殿かもしれない。忘れたわ。彼は山で迷ってないかしら。彼の許しを願うばかりよ。泳ぎ方を思い出そうとしてこうなってしまった。泳ぎ方を思い出した。そうだったの。ごめんなさい、王。ごめんなさい。啊？佮有一张是倒位啊？对的。所以不是啊。お魚さんの話わからなかった。ねえおじさん、お魚さんはこっちに飛んできてないでしょ？我已經想到迄個中文的話詞產，我絕對袂切中文的。ちょっと疲れた。すごくめちゃくちゃになってるね。等，想叫我觉得。宝贝啦。底下。もう一枚撮れば思い出せそうなのに。でも私。哦，对，伊敢若透过窗挂着内底的碰衣，毋知为虾米我特别忧伤。来，我再去，让我看。无啦，我，我先看者。双手长啊，双手长啊。你好未？来，我伫遐我迄边看着。
你会当继续问，不要紧。关于挑骨的功能，我知影是安尼，是怎样？迄木雕会通互遥远的生命有无望来到世界，协助幸福爬过重重山峦，穿过微茫的山峰。这拢我先生因兜阿爸讲的，但我从来毋知影这咧讲啥物。我还是拜我的祖先。今度はうまく撮れたね。もう一度見せようよ。写真を撮ってくれてたのね。ありがとう。これでもう私は消えない。思い出してきたわ。私はただ王に王は辛い思いをしなくていいの。王はちゃんと眠れてるかしら。着るものは私が待っていられれば。喂啊，辛苦啦，哇，辛苦啊，愈晚，该当漏的，我都辛苦。いい写真だったのに、どうして逃げたのかな。我讲唔到的啊，変なお魚さん、好きなとこにいればいいのに。ああれ、おじさん、お魚さんはこっちに行った？我知。写真が違うんじゃない？これ本当に役に立ってるの？そうだといいな。彼女はある人を思い出すから。彼女を見ると僕も悲しくなる。大人になれば悲しいことが増えるぞ。OK，所以全部思い出したわ。私がここを離れてすぐ、王は新しい神殿へ。それから彼にあまり会えなくなった。そして私も戻らなくなった。だけどある日、彼を思って戻ったの。その時うっかり坊に食べられて。どうしてよ。どうして私に思い出させたの？ありがとう。ちゃんと見ててくれて。王に会いに行くのね。道を開いてあげるわ。彼を抱きしめてあげて。私の代わりに。そして伝えて、あの山は奥に行くほど迷いやすいの。怖がらないで。眠れない時は撫でてあげる。道に迷っても私が支えるって。所以鱼嘛，我介意伫水内自由感觉。新枪两影笔记知影归鱼，感觉是新枪观察笔记，或者这种感觉伊啦，我想要讲，到底是倒一个？错过啊，真个啊，哇，安了吧？所以。王に会えたらこう言ってやりたいよ。臆病者。みんなあなたを探して求めてるって。王も不憫なやつだ。被霸求者神殿，我霸求者五王峰顶山口。新辉德，罗萨新辉德，2000求者。本区定年道务，且应该遵守以下安全指南。莫记家己的名伊也无安全第一，谨慎行山。
所以。壁无安尼。哦，是野大雨接毕了诺萨之案，山内土内涌出乌色气浪，将大量生灵消灭伫洪流之中，甚至微茫吞噬。山脉倾覆，新大崩落，向电化为腐地荒凉。映画の写真を撮りまくってるおじさん、考古学者みたい。気分が悪くなってきたよ。頑張れ、きっと王に会える。きっとすぐに蓮を治してくれるさ。もうあんまり何も考えられない。体が重い。熱があるみたいだ。走ってよおじさん、後ろに。我即摆想要开牌包啊！等我开牌包啊！我就是想要开牌包啊！会无？哦，是。また来やがった。这么快了，伊安尼嘛好啊！そこを右だよ。どうしてわかるんだ？なぜだかわかるんだよ。早く取ってよ。取ってたら追いつかれる。気持ち悪い。そう。細い方の道だよ。啊，对的，对的。我看了，阿妈，失控。失败是安尼哦，这个，等。啊？这个哪来啦？啊！东北天空流星大，仰角仪是260度，注册伫虚体甲无显示伊尾的镜头，即是刺娘的星，敢若遐才是故乡。等下啦，我如果即摆认真，我。靠北我想着，就是即个我现今去手机无电啊啦。キリン、あの人。バイ。这所在。无啊，蓮は。奇怪，我这时阵有啥是炮兵的？那是我失败关的。我先感觉过了。ここは畜生、山小屋かよ。あ。别给说。几年的研究，山内留下古老表画后，我渐渐对先祖的行为建构了迷绕。迄是世界日经红枫与灰白，幸存的人纷纷丧失了脑杀的片游，失去永恒的生命，毋回归的故事。记忆无是脑杀日第9年，最近第冬，水路车地附近的隧道崩塌，内底烟片破漏，
我找到了健康无损的古老表话，内中是三块土地，除了荒凉的废土、荒凉的沃土，也有个定力互温雾所笼罩的巨大山脉，迄是为废土行互沃土的道路蒙土基暗棒，我三个第9弹，所以。ほら起きろよ友人、寝ぼけてんな。余裕林，OK， 余裕林，是啦，余裕林真正是。大家未记录啊，所以我记录的时阵。哇，表情。じいちゃん、左だよ。よく見えん。手を引いてくれんか。左？左か？山を降りるのか？そうだよ。パパの家に戻る。おい、ダメじゃ。山をもっと登らねばならん。金色の雲海にいるノッサを探すんじゃ。もっと上。霧がすごくて危ないよ。霧がすごい？霧がすごい時に何が起きるか知っているか？山が霧に覆われると忘れ名の峰が現れる。霧の中、金蘭の花びらが舞い上がったら追いかけろ。忘れ名の峰への道が開ける。古の神が頂にいるから。その神様、じいちゃんの目を直してくれるの？長年の研究の成果なんじゃよ。わしらの神ノッサが願いを叶えてくれる。無理だよ。小さなカメラマン、じいちゃんのカメラを使え。これはお前のものじゃ。帰ろうよ、暗くなってきた。昔は山小屋に行きたかっただろう。だが嫌なら仕方ない。金蘭が導いてくれる。そして鹿がわしの目となり山を登れるんじゃ。迷子になるよ。お前とは違う。わしには真の名が見えるんじゃ。はいはい王様、本当の名前と金蘭についてくよ。どうか分かってくれたか。だが山はわしではなくノッサのものなんじゃ。話を聞いてるのか？下ってる感じがする。騙すんじゃない。上りでも下りでも変わらないよ。有人在一会，突然间伊就看无啥会着。伊的师傅其实做不够济，我有时阵想要伫遮休困，无地休。红台啊，是。パパ、台風が来てるみたいだよ。台風は毎年来る。開発プロジェクトの方が今年は大騒ぎだ。建設会社が赤ペンで山に印をつけている。目をペンでついてやりたいよ。でも大きい台風だよ。それよりじいちゃんの山小屋にも印が。そんな。じいちゃんには言うな。自助会と一緒に抗議するだろう。あそこの暗室はじいちゃんの命だ。じゃあ言わなきゃ。言ったところで無駄だ。じいちゃんの目はほとんど見えてない。どうせつまらん写真を撮りに行かされる。でもあれは僕とじいちゃんの。道が通らなきゃこんなとこに誰が来る。医者に見せるのも一苦労だ。勉強しろ。もう考えるな。有人在一会，当时我无想这个代志，但想了个唔知要安怎。哦，迄啥物？这是恐怖游戏才有的桥段。后壁啦，等下啦，几啥事？大家无这话无？无啦，但是这无恐怖啊，对吧？对我来讲啦，对我来讲袂恐怖，对吧？所以。
わしを探しに、それとも王を？大きくなったな。わしがいなくとも現像できるじゃろ。ここは暗室だ。フィルムがないなら早く来すぎたんだな。山に登るんじゃ、巫女がお前を導く。わしのフィルム、わしがかつて見たもの。わしはどこにも行かない。ここは奈落に近すぎる。無理をしてここまで来たんじゃ。気をつけろ。奈落は坊の故郷だからな。道に迷ったら戻る道を探すのじゃ。その子の炎は燃え上がり、お前の炎は消えかけた。お前を助けに来たんじゃ。消えぬようにしっかり見ておれ。その子が棒に食われたらお前も消えるだろう。山で簡単に忘れるではない。覚えておけ。浸して現像し定着させたらすすぐんじゃ。順番を間違えるな。またお前が暗室へ迷い込んだらわしがフィルムを届けよう。かつてわしが映した景色だ。この目が白く濁ろうともお前の姿だけは誰よりもはっきりと見える。またかつてこの目が白く濁ろうともお前わしのフィルムはここにはない。現像台があっても役に立たん。まずは自分で撮った写真をしっかり見て早く奈落を出るのじゃ。啊，下一首，我靠，我加了，可以调啊。唔知什么人的面讲翕的时阵，敢若嘛唔知有啥要翕，要红翕。啊哈，翕的人敢若迷失了要翕什么？不要被离开。啊？那行。所以。迎えじゃなく説得しに来たのか。そんな帽子脱げよ。俺に触るな。戻ったのは当番のためだ。つまらない酒のためじゃない。奴らの仲間になるなんて。建設会社はみんなに仕事を与えてくれてる。俺はもう大人だ。責任がある。金欲しさに働いてんだろ。何が責任だ。なんだよそれ。みんな身内なのにお前が線を引いてんだろ。うちの製材所がどうなったか忘れたのか。じゃあ俺の分まで働いて金をくれよ。殴ればいい。くそ、早くやれ。親父が病気なんだぞ。どうしろと。お前はせいぜい頑張るんだな。ありもしない幻をいつまでも取り続けろ。幽灵在一分，我上艰苦的是我感觉伊可能是对的，但我还是接受不。等，哦，等啊等，就紧等啊！我头拄无看另外一边。薬はここだ。しまっておくよ。飲めば気持ちが落ち着くだろうって医者が言ってた。ラン、行こう。ラン。頼むからもう写真は見ないでくれ。よくないよ。医者が言ってたろ。縁がなかっただけだ。そうだ、猫を飼いたいって言ってたよな。あの子は猫じゃない。何よそれ。よせよ、そんな意味じゃない。わかるだろう。最近向かいの古い映画館がリニューアルオープンしたんだ。久しぶりに映画でも。半年前から空いてたわよ。慰めてるつもり。毎日毎日仕事に明け暮れて逃げてるくせに。猫を飼いたいならどうぞ。私の相手が面倒なんでしょ。そんな意味じゃないって。幽灵30岁，第3届是伊终于来到了这世界。但伊来伫受早，6个月后还是走啊。某会不准无好转，迄时间对咱就无容易。哈，
3回呢？两餐。诶，哪毋是啊？还佫有一个细节，啥物？迄时候要登去迄间啊，无迄间无啊。啊，这。安怎？あ、あえ。どうして山小屋を出たの？そこで遊びたがってたでしょ。ついてもいつか山に葬られちゃうだけだよ。じゃあ今日も。大丈夫。誰だ？大丈夫。哇，这也送给他。那个看姐，那个不知道那个。人家。这是那。また会ったね。不是这样子。悲しい顔をしないで。大丈夫、きっとうまくいくよ。ほら、ポンポンしてあげる。行こう。きっと王を見つけられる。山頂に着いたらお家に帰ろう。那个我，我来一句哦，所以你若无死一届过就袂过遐，这个，跳过这个创迄长的物件，这个啊。気持ち悪い。細い方の道だよ、急いで。无呢，迄伫我心里吧，我明明速度都有够，而且我来这里。すごい、気をつけて。你看速度不够，那可以到尾了。どうや？元気出して。王にはあなたから学んでほしいが、なぜここに来たのですか？早くお戻りなさい。細い方の道だよ、急いで。霧がすごい、気をつけて。道がない。あ？ユージ、また手伝ってほしいのか。俺の友達と同じ。お前らがどんなに嫌われてても俺はお前が好きだ。そこ右だよ。对面这样过，然后我就了。悪い。細い方の道だよ、急いで。霧がすごい、気をつけて。まだいるか。軽すぎて背負ってるか分からない。どうせ僕はもう消えるんだ。取られた。逃げた。右上だ。
ここに来るには早い。君が無名さんから戻るのを待ってる。ついてこい。早く帰るんだ。哎呀，现在谈到的听歌，这个。おじさん上。应该有很多人对吧？お前は一体何なんだ。哦，是。像是宫殿的梦，像为空中看落去的圆一道啦，毋知为何伊互我感觉无爽快。これ、くそ、これは一体何だ。どうしてこんなものを見せる。おじさん、あそこにあるのはトンネル。どうなってる。哈？下一组，下一组。我觉得被登。口の中は銀河だった。見たことあるような。なんだかぼんやりしてきた。所以。君は心中がないんだね。心中。誰？比较心中。このままだと棒の地にはたどり着けない。方法を考えてみる。これは成長した僕さ。影響を受けるかもしれないけど、君は君だ。僕の代わりに彼といてあげて。は？はあ？心中のない体は不安定なんだ。棒に気をつけて飲み込まれないように。はあ？さっきのは何か思い出しかけたような。恶心呢？应该存最后一届，这句话就知影。我觉得也骨气很大，就。唉，好啦，我斗早了啊，剩的物件应该是咧摆正，应该是咧摆正，无意外。拜拜。8,880